将棋の藤井聡太竜王名人のファンの方なら誰でも知りたいと思っている内容を作成しました。藤井聡太八冠は12月22日東京都内のパレスホテル東京で行われた第71期王座就位式に出席した。藤井王座はシリーズで永瀬拓矢九段を3勝1敗で破り王座を奪取、史上初の全八冠独占の偉業を達成した。この様子です。さあご覧ください。日本将棋連盟の羽生善治会長が王座延挙状を、日本経済新聞社の長谷部剛社長がトロフィーなど王座賞をそれぞれ手渡した。開幕戦に立ち会った羽生会長は壇上で、永瀬九段にとっても永世称号の名誉王座がかかるシリーズだったということもあり、二人の意気込みがひしひしと伝わってきたと振り返った。藤井王座については、最近の活躍を何と表現したらいいか、藤井王座の登場で将棋の歴史は新たな段階に入ったと評した。続けて、お願いばかりして申し訳ないですが、車掌さんは好きですよね、またやっていただけたらとユーモアを交えて語り、藤井竜王の表情がほころんだ。東海東京商店の北川直子社長が副賞の富裕層向けの会員クラブオルク・ドールの食事券を副賞として手渡した。東海東京フィナンシャルホールディングスは同日、藤井王座と広告出演契約を結んだと発表した。藤井王座が同グループのホームマーケットである愛知県の出身で、異次元の強さと言われながらも新たな記録などに挑戦し続ける姿が企業イメージとも合致することから契約の運びとなった。今後コーポレートサイトや CM に登場の予定だ。藤井王座の個人スポンサー契約は5社目。就位式の壇上で藤井王座に副賞を贈呈した東海東京商店の北川社長は、当社と同じ愛知に拠点を置く藤井王座をイメージキャラクターとしてお迎えできて嬉しいと話した。紋付き袴姿で出席した藤井王座は7キロあるトロフィーの重さをかみしめ笑顔。珍しいデザインのクリスタルトロフィー、中には王将の駒が、重量が7キロあるそうで腕力がないと語る藤井竜王は、必死に抱え笑みも忘れなかった。師匠の杉本昌隆八段も駆けつけ花束贈呈。藤井王座と対戦相手の永瀬九段の研究会を以前から見ていたことから、互いに対局に敗れた数日後に2人で研究会を行っていた姿が印象的だったといい、改めて2人を見て、この2人が強いのは当然だなと思ったと振り返った。そして、私は2人の研究会の様子を毎回ただで見させてもらって申し訳ないなと思ったりもしてますと話して、会場の笑いを誘っていた。乾杯の温度は佐藤康光九段が取った。謝辞では、初めて挑戦権を得ることができた今期の王座戦は本当に大きな注目をいただくシリーズになりました。その中で対局できることを嬉しく思うと同時に高揚感、そして緊張感もありましたと挨拶。シリーズについては、第1局と第2局は終盤まで競り合いの将棋にすることができました。一方で第3局と第4局は経験の少ない展開の中でうまくリードを奪われてしまい、苦しい局面が続きました。その中で勝つことができたのは本当に幸運であったと思っておりますと振り返り、課題の残るシリーズになりましたが、そのことを前向きに捉えて来期により良い将棋が指せるよう取り組んでいきたいと思っております。このような素晴らしい舞台で対局できた経験を今後に生かしていければと思っておりますと決意を新たにした。最後にお願いがあります。2023年には藤井竜王名人の八冠達成をお祝いし、また一般棋戦日を再び連覇し、さらに非公式戦でも勝利してほしいと思う方に、今後も藤井聡太竜王に関する情報をお伝えするためにも、最後まで見て
忘れずにチャンネル登録とグッドボタンをプチッとお願いいたします。次回の動画でお会いしましょう。